それでですね、秋森さん、優勝者は3種類商品がございまして、アールスメロン、スルーナイト、USB 充電器と3種類から選ぶことができます。さあ、どれにしましょう？俺来週富士山登りに行くんで、そのスルーナイトがいいです。スルーナイト、ああいう、それでは34電池で作ってるんで、結構ね、コンパクトなんですよ。はい、おめでとうございます。はい、衝撃です。やりました。はい、おめでとうございます。続いて第2位、18匹釣り上げたハリアライン魚さんでございます。おめでとうございます。はい、2位の方はですね、2種類のどちらかを選ぶことができます。どちらでしょう？これってこれはね、これです。これね、USB 充電器で、こういうコンパクトな、これね、全体で6アンペア流せるんですよ。それで、各ポートからは最大2アンペア。それで、全部4つつなげた時でも1.5アンペアは流せるんで、4つのスマホを急速充電できるんで、これね、優れものじゃない、USB 充電器です。これは白ですけど、あれは、青とオレンジと白の3色用意してますから、もしあれがいい場合は、中ちょっと開けてみて、好きなやつを持ってきて、これかこれかこれ。あ、そうだね。書いてどうぞ。これかこれですか？じゃあ、色だけ。はい。これ電車のちょいって乗せるだけだけど。これはね、白とこれオレンジ。これ白ですね。白はこれと同じのは白です。色が違うだけで中身は白です。結構優れものですよ。でこれちゃんとほら日本のこの安全規格っていうんですか、取ってますからね。そう大丈夫です。安全性もバッチシというやつです。ありがとうございます。はい、じゃあ2位のラインさんは USB 充電器の、白を、ゲットしました。はい、続いて第3位。これどうしようかな。実を言うとですね、第3位2名になってしまいました。じゃんけん。これはどうしようかな。じゃんけんにして先にいいやつ取ってもらって次の人が取る。同率3位にしまして、そんでじゃんけんで勝った人から先に商品を選んでもらう形にしてみます。はい、第3位17匹釣りました、ジュニアアングラーズ釣り太郎さんと、安利田山さんでございます。おめでとうございます。で同率3位なので、商品を先に選んでもらうために2人でじゃんけんしてもらいたいと思います。はい、じゃあ最初はグーじゃんけんですね。いくよ。はい、ちょっと待ってはい、いくよ。はい、最初はグー。はい、じゃんけんぽい。はい、釣り太郎さんが3位なんですが、商品を選ぶ権利がどっちでしょう？これのメロンの何色？メロンが負けてるの USB 充電器。なんだかよ。青。こっちかな。はい。はい、どうぞ。まだチャンスあります。選べるチャンスがあると。はい、どっちにしましょう？じゃあメロンで。はい。やっぱりそこは取ると思ってよ。君はメロン取ると思った。家族のために。絶対メロン取ると思った。家族のためにと言って電車の中で自分で買っちゃう。で葉っぱだけ持ってくみたいな。分かってんだよ。車掌に止められます。何持ってんだろう。とりあえず急いで冷やして食べてください。はい。はい。置かないでください。はい、おめでとうございます。同率3位の方がいて商品がですね4ついってしまったんです。それで、隊長の USB 急速充電器が1つ余ってますんで、これはですね、あ
まず商品をもらった方には権利がないんですが、それ以外の方は隊長とじゃんけんしていただいて、勝った人にこの最後一つの、急速充電器をあげたいと思います。でそれは何だ次に一番釣った人とじゃあ一番決すればいいんじゃないの？そうしますか。次釣った人ってだって数が分かってるでしょ？分かってます。一番釣った人って次食べちょっと待ってください。王さんからですね。釣り上げた高香さんでございます。はい、おめでとうございます。それ何勝ったってかあげていいじゃんこれ。ですから、上位決まったので、最初じゃんけんしようと思ったんですけど、この商品そのものをじゃあ出してもらっていいですじゃんけんしてもいいですよ。じゃんけんぽい。あいこでしょ。あいこでしょ。あいこでしょ。あ負けちゃったよ。ほら負けちゃったよ。じゃあこれね、俺が勝ったらさ箱だけもらって帰ることなんだよ。ありがとうございます。事実上隊長ともじゃんけんして勝ったので、商品おめでとうございます。俺2匹しか釣れないんだけど、負けに決まってんじゃねえかよ。何言ってんだよ。そうですね。あとですね、KKK さんからライトを2つと。これずるないと。ずるないと。ずるないと。開かない開けといて。と、クマさんからルアー、これもクマさんと仕掛けの提供がありました。でこれはどうしようかな。欲しい方がいたら、じゃあまずこいつと一緒にあげる。いっぱい釣った人の順にしていきますよ。その子俺いいと思うんだけど。はい、わかりました。じゃあいっぱい釣った人がまた選んでいただいて持ってってもらいましょう。はい、じゃあ続いて第5位。13の下。13の下。はい。第5位。7匹を釣り上げたうなぎさんでございます。はい、おめでとうございます。じゃあうなぎさん、この中からお一つどれでしょう？じゃあライトいただきます。ライト。はい。これだよ。ライトいいライトだよ。いいライト、ズルーライト。ありがとうございます。水につければ水が染み込むし、踏めば壊れるっていうすごいいいやつだよこれ。ありがとうございますわかりやすいんだそのライトは。とりあえずおめでとうございます。今何位でしたっけ？5位？6位5位じゃないですか。？5位。うなぎさんが5位。はい、第6位。県団体埼玉支部熊さん。ズルーライトしたよ。熊さんはでもまあ一応主催者だから主催者側だからいいんじゃない。じゃあ熊さんを続いて、第6位さんだね。はい、第6位ワイカツさんおめでとうございます。ほら順番回ってきたじゃないですか。おめでとう。ちゃんとね。まさかの第6位。不正をしなくてもちゃんと不正申告しなくても回ってくるんですよ。そうですね。はい、もう商品がね数限られてる。じゃあですね。はい。これいいですね、これ。はい、それ2つワンセットです。2つワンセット。あ、全部のつもりです。じゃあこれいただきます。はい、おめでとうございます。ルアーと仕掛け。いいですね。お持ちになりました。じゃあラスト1個。じゃあやっぱ順番でいきましょうか。はい、じゃあ最後第7位。ブーチャンネルさんでございます。よろしくお願いします。もう一つしかないんで、はい、ブルーナイトの方を。おめでとうございます。はい、これで商品は全部なくなりましたね。はい、じゃあ表彰式はこれで全部です。皆さんありがとうございました。まだ釣りしていいんでしょ。釣りをしてもらって構いません。あとはこの後ね、釣った手長ぎ食べたい人は素揚げにして食べていきましょう。これな、またな、これ熊さん提供のまたカップヌードルの汁は超えられないという皮の香り漂うね、トムヤムクンスープを作ろうっていう、俺が出来上がった時にちょっとねコメント入れますお願いします。はい、はい、以上です。ありがとうございました。